Ich will spielen! Los! Halt das Feuer! Sofort! Mann, mach wieder! Ich will am Tournament spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte!僕は花村望12歳男子。待ってここは倒産。私の熱いアイドル活動アイカツ始まります。穏やかじゃないわね。いちごからアイドルの話が出るなんて。私、日向ゆめ、元気いっぱいの中学1年生。僕はマルス、アリティアの王子だ。君たちを助けに来た。ドナルドの噂。ランランルー。お邪魔します。あっかりーん。はーい。ゆるゆり始まるよよく寝た。宿題できたかな。未来の月に変わってお仕置きよ。
私がクイーンベリルだ。光一さん、全然怒ってないわよ。やっぱ世界の思い込みだったのかな、あの様子じゃ。レディーを困らせるいけない石は滅びるがいい闇。気に入ったよ。初めてのお買い物は楽しかった？ボンジュール、お久しぶり。Schnell Start!尊い命を抱きしフェアリルシードたち、さあ飛び立つのです。初めてのフェアリルドアを開けて光の世界へ。